絶対避けちゃうもん、あんなもん反射的にこう、身引きますよもう、後ろが後ろにこう志保さんの避けになって声が聞こえるんだよもう、こう来て、こう来たらこうっすよ生きればいいんですよより力が増しちゃうのかね、そんな人そうなんですよね志保さんの怒りかってさっきから顎に当たってるからね、俺これだ、はい、あ、これは都道府県名でございます。ああ、じゃあクリアの数は15でいいですか。15で、はい、15で、はい、じゃあ半蔵くんから、はい、では私の出身地である栃木県、はい、全然もうポッポいっちゃいますよ、そんないくよ。佐賀、セーフ。香川県、セーフ。滋賀県、セーフ。滋賀、いったー。耳打たれた。どこでしたか。あ、滋賀。あ、自分です。マジか。今さっき言った。もう一回やりますか、じゃあ都道府県。いいですよ。はい。さっき言ったのをじゃあ省いて。滋賀かぶるかね、しかし。まあ、差が出て時点でなんか危なかったけど、滋賀って。それはラーメン好きな人でしょうね。ね。いきます。はい。福岡。はい。はい、大分県。はい、セーフ。はい、岩手、セーフ。岡山、徳島県、石川県、宮城、島根県、セーフ。よー、山形、セーフ。次で10個目。10個目、じゃあもうここでいきます。北海道、セーフ。よっしゃ。鹿児島県、セーフ。よー、兵庫、セーフ。あー、これってか、怖い、超怖い。よし、沖縄、セーフ。よっしゃー、よっしゃ、よっし、あと2人、はい、じゃあどれかお願いします。終わらせてください。これで終わらせてください。福井県、セーフ。おお、あと1人。さあ、半蔵さん、なんであんなノリノリなんだあいつずっと余裕あるんだよね、クリスマス。これはさ、大分県、え、お、大分。大分っては九州の、九州の大分県、セーフかもしれない。セーフかもしれない。この状態でまだセーフかもしれない。あー、いった。最後の最後、大分行った。ってことは努力行ったってわけか。行きました。ジョーカーだよ、こいつ。もう限界になってきた。もうだいぶメンタル歩きます。もうね、こっち側とこっち側で皮膚の色とか違ってきてんじゃないか、これ。これ熱いんですよ。こっち側だけ。左もやってあげる。いやー、また途中からさ、志保さんがさ、こう、デセットしてるんだよ。構えが怖い。慣れてきてんだよね、志保さん。今思えばね、ドリルさんに放ったやつね、結構ね、ドスってたんですよね。あー、マジか。何うちらでステップ踏んでんすか。そうなんですよ。徐々にね、打つのが上手くなってきてる。上手くなってた、上手くなってた。ほんと意識遠いかと思った、耳当たった時。顎がこう、グルンって。申し訳ない。こうって、こう来るから、なんか、あー。というわけで、10回戦を行いまして、はい、罰ゲームを受けた数が、ドリルさん1回、はい、私、デベソ3回、半蔵さん、ぶち切り5回と。はい、ダークホース、まさかね、ジョーカーですよ、彼は、本当に。全部かぶってる。びっくりした。まあ罰ゲームは別にビンタじゃなくてもいいんで、これはあの誰でもね楽しめると思うんで、ぜひとも皆さんやってみてください。はい、はい。